愛を奏でる歌プリ放送室デビュー第10回は、うん、ゲストに前野智明さんを迎えてお送りしました。はい、普通歌紹介のコーナーで、うん、子供の頃声優以外になりたかった職業について話しています。はい、鈴村さん下野さんはそれぞれ何になりたかったと話していたでしょうか。鈴村さんは下野さんのなりたかった職業、下野さんは鈴村さんのなりたかった職業を答えてください。俺ね、下野はね、あれじゃない、幼稚園の先生、ホフさん。俺ね、そうだと思います。そうでしょ、そうだと思います、ね、そんなに多くないんで、うん、それだと思うわ俺。鈴村さん、うん、俺の当てて、俺の当てて、なんだろう、うん、俺さっきから2つあんの。俺2つあった、俺2つ言ったんだって。なんだろう、なんだろう、なんか戦隊ものとか関連してたような、なんかヒーローっていうよりもなんかそういう、うん、あれ爆破のなんかそういうのやりたいとか、そういう感じじゃなかったかな。特撮、あ、違う。正解は鈴村さんは、下野さんは保育士。これ当たってるじゃん、ね、これは合ってますね。鈴村さんプロゴルファー、調理師。全く選択肢なかったぞ俺。そんなこと言ってました。あの調理師は本当になりたかったんですよ。調理師になるか声優になるかっていうところで、あの選択肢は、そうですね、プロゴルファーは当時あの明日天気になれっていう漫画がすげえ流行って、それで向井太陽のあのチャーシューメンに感動して、親父にあのちょっと打ちっぱなし連れてってくれっつって言ってなって、初めての打ちっぱなしで手がずるむけになって諦め